ジャイロキャノピー。これはこの間のエンジンを直したやつね。最初は1000キロでやってください。一瞬にして行っちゃいますね。まあ、つって。はい、で、1000キロだったんでね、持ってこられました。やっぱりね、最初は。だってクランクシャフト、ピストン、ヘッド、ほとんど新品ですから。ね。クランクケースも新品だから。ね。エンジン新品だよ。ね。ですから、オイル交換は、やっぱりね、ここじゃない、こっち上離さないで、ね。ああ、腰痛くてね、もうダメ、腰痛くなっちゃって。いやエクスタウンシティのね、スクリーンとリアキャリアつけるの。スクリーンはまあ、リアキャリアが大変。リアキャリアじゃない、リアキャリアつけた後に、ペプコ&ベッカーのベースをつけたんですけど、それが。よいしょ。新品のホイールでもうこんな汚いの。開きました、ね、あと後ろ外す、後ろ2つとあれ外せばこれが外れる。よっよっ。これ外さなくてもエンジンを交換できるんですけど、なんで外してんの、ね、こっからできるんですよ、このタイプはね。ただ外した方がいいね、やりやすいよね。ずら、常にずらしてね、ずらすよ、やりやすくなるんだよ、ね。よいしょ。冷却水入ってる、入ってるね。冷却水問題ないですね。バッファエラーになりました。大丈夫ね、ちゃんと今のところはね。そしたらオイル抜いてね、最初にとりあえずオイルを抜きましょう、ね、本当はギアオイルも変えない、ギアオイル変えてない、ね、ギアオイル変える必要あるんですか、ギアオイルって本当は変えなくていいんじゃない、キムコもね、しょっちゅう変えてある。どうだい、よっ、あれ、よいしょ。でね、マグネット付きにしたんです。純正でしょ、ね、純正に見えるでしょ、キムコ純正ね、キムコ純正で、どれぐらいつくかもね、結構つくね。そう、しかもなんか、うん、キムコの車両よりよっぽつくよこれ。すげえ、うん、やっぱり新しい。でもこれね、ずっとつくんだよね、ジャイロって。 そんなにあのあれじゃないですよ、ね、サスペンションも新しくなってるしね、乗ってていいんじゃないですかね。えもう一台の方もいいと思うんですけどね。で、もう一台はね、もうすぐ7万キロ、まだ7万いってなかった、6万いくつ、7万キロくらい、もうすぐね。あと3万したらじゃあ、壊れるかな。壊れる前にやった方がいいですよね。壊れてからやるのは、良くないよね。そうなんですよ。変えてるでしょ？変えてるけど、もう何、こういう型があるの、これ。何これ？なんでガタンのこれ変えたのに、なんで、なんだこれ、緩めて、緩むんだこれ、ね、すっごい、よし、レッド、いいですよね。アフタードレイン 0.49 リッター。アフタードレインは 0.49 リッター。
ジャイロキャノピー日本でしか売ってないでしょ。なんで、ね、英語で書いてあるの。アフタートレイン 0.49mm、ね、オイル交換時 0.、 まあどっちなんでもいいですけど、ね、分かんないもんね。アフタートレインのビフォーアフターでしたっけ。ほらこの通りだよね。あんなに汚れていたエンジンオイルが新しいものに飴色の適当なんでね。いやーそれにしてもねちょっとねくたびれてるんです。ずっとねお客様のが午前中はひっきりなしで、まあ、午後までそのまま行くわけですけど、ね、そうで途中ね知らないスクーター BMW の C650 スポーツっていうね、うちは知らない、うち私とは関係ないね、あれなんか約束してたかなって、約束してましたっけ。いやそうないですね。あそうですか、じゃあ帰ってくださいって言うわけないでしょ、ね、ダメですって言えないから、はいって言って、そしたらね、なんか良くないみたいでね。でも新車で買ったんですよ。新車で買ってもう5年ぐらい乗られてるんですけど、素晴らしいですよね。なんかね、低回転で 低速域でそれとちょっとこうパーシャルっていうんですか、一定にしてね走る時あるじゃないですか。たーってその時なんかねこうギクシャクするんです。うちのレーシング S150 にレーシング ECU つけた時はなりましたね。レーシングでスポーツ ECU ね、あれダメでしたね。まあそれまあそう何ギクシャクするかなっていうことでね、うん、でディーラーでね、それはそうね、まあ、ディーラーで買ってるしね、ディーラーで行かないとね、ずっとだってディーラー整備してるんでしょ、すごいですよね。そしたらディーラー曰く診断キッズなんでしょ、で特に何も出てないから分かりません、どうすることもできませんってことですよね。症状は出るけどコンピューター的には何も出てないからどうすることもできませんっていうことなんですよ。まあ分からないでもないんですよね。でこれディーラーがそれをコンピューターで出ないからじゃあっつってね、いろいろばらしたりなんだりってはやらないですよね。だそれやってたら大変だから、時間いくらでも足んないし、次から次来るね車両をねひっきりなしにあるわけでしょ、それをこなさなきゃいけないんですよ結局ね。そうするともうしょうがない、指定工場で何かやっちゃったりするわけだよ。ね、そうすると、まあ、町のバイク屋さんでお願い見てもらうしかないでしょ結局はね。でもディーラーって言うじゃないですか、町のバイク屋じゃ見れないよ、診断機ないでしょ、こういう診断機とみんな揃えなきゃできないんだから無理だよって言いますよね。でも診断機出なきゃ何もできないんだよってなっちゃうじゃん、おかしいですよね。ね、自分のところで言ったらちゃんと面倒見てほしいですけどね、うん、だからうちも分かんないからね、っていうかできないから、いやちょっと今無理ですねっつって、で知り合いにね、昭島市ってとこに、SS っていうお店があるんですよ。お店じゃないかな、秘密基地みたいなねとこがあるんですけど、そこにちょっと聞いてみたらね、ああ見れないことはないけど遠いからねっつって、あ、おはようございますって言うんですよ、ね、だからね、うん、で、まあ、燃料が少ない時に燃料ポンプにエアカミしてっていうのは過去にあったねっつって BM でっつって、ここなんか、うん、ちょっとだけ前のインジェクションのやつでっつって話をされたからね、うん、あ、そうかっつって、だからうちも見られないからもう新しいどっかのね別のディーラーに行くか、もしくは知らないから、まあそういうもったいないですよね、せっかくね。新車の買ってるね、そんなひどい。ディーラーで買うのが一番だよ。ディーラーで整備してもらうのが一番。直せないって言われたら、じゃあ諦めて買い替える。ね、ディーラーで。そしたらディーラーも喜ぶでしょ。手厚いあれをしてくれるんじゃん。してもね。ね。だから、うちとしてもね、うちのほら、ね。工学で売って
小学で書いてあるこれがうちですから、多くの人がばっかりする。こんなやつか、ね、ふざけやがって安く買い叩きやがって、ね、工学ね、店長武蔵工学ワンワン査定肉球査定、ね、いっぱいでちゃんと出る、こうじゃないと毎回これぐらいでね、こうやって上まで出てくる、ね、ちゃんと入ってる量、こうやって交換したいですよね。もう毎回入ほとんど入ってないねっていうんで交換ちょっと厳しいですよね。この状態だったらほらオイルもちゃんとしたオイルだからいいんですよ。減ってくるとちゃんとしたオイルじゃなくなってくるじゃないですか。わかりますよね、言ってるのは。黒いもう汚れをいっぱい含んだ、もうこれはもうオイルじゃないねっていう、役目終わっているっていうのがあるじゃないですか。あれはね厳しいね、うん、よし、この何言ってるんだろう。 100% 酸素合成だな、多分そんなの入れたでしょ。今回も入れるか、ね、イカドオイルね。ミカドってね、なんですかミカドってね、ね、どこのミカドなんだろうね、どこのミカドじゃみたいなね。そういうなんかありましたもんね、どこのワカメじゃみたいなね、パンチパワーの方がねやられましたけどね、うん、そう。で多くの人はおいチーボーみたいなだと思うんですけど、私の中ではあの方はあれ鉄道保安官かなんか出てましたよね。そう、鉄道保安官じゃないかな。新幹線公安官でいうと鉄道公安官のドラマありましたよね。で鉄道公安官のイメージなんで、まあ、それはやっぱり再放送で昼間見てたからかな。最初こう見た時ね、ここにね釘刺さってんのかと思ったの。あれ釘刺さってんので、思わず緩める方じゃなくて締める方にしました。あれなんか変だぞ、なんで閉めてんじゃんと。まあどちらもわしは前で交換するからいいんですけど、釘刺さってんのかと思いました。新品のタイヤ、まあ選挙者がってもう釘刺さってんのとか一緒思ったら違った、医師官だからね、はい、閉めましたよね。したらオイル入れて、はい、もうこれはね早くあそこに置いときます、終わらしてね。やれやれだな、うん、大丈夫そうですね。私が組んだエンジンも大丈夫不安になりますよね。なるでしょ。オタク大丈夫か、なんだよつって。これ修理ね、いくらかの20何万かかりましたよ。つって。でもね、やってるお店わかるんですよね。あれとこれとこれと交換なったんですよ。じゃあ修理代で、それぐらい、40何万かぐらいかかるでしょ、つって。かかる。そっかかるよね。よく分かっていらっしゃるいいじゃん、ちゃんと大丈夫だ、問題ない。やれやれということで、オイル入れて終わりします。